はいどうも皆さんこんにちは、三賢者の新平です。今日も言霊やっていきましょうということで、今回はバレンタイン言霊、バレンタイン召喚2020ということでね、バレンタインの、まあ、イベントというかガチャが来ましたね。で、マックスまで回すとステップアップガチャがまたあって、マックスまで、ガチャすると、新星5バレンタイン言霊が1体以上確定。新星5ってことは新ってどういうことだ、持ってないのがっていうことか、それとも新しい新言霊はってことは新登場のってことだね。僕今貴族生の高みおむすび持ってないんだけど、それが出てくるってことじゃない、どっちかは必ず手に入るってことですね。なるほどなるほど。で、ステップ3で、確率 10% プラスピックアップの言霊が出現率アップと。はい、ということでね、ユーズルと金目当てなが登場ということでございます。どうしたの金目当てなちゃん、あんた金が全てだって言ってたじゃない。はい、で、おそらくなんですけども、凄技の威力に関しては貴族性の金目当てなと同じかなと。それが完全に、非属性の、まあ、ウォールブレイカーとして置き換わっただけかな。金目当てなって貴属性でもウォールブレイカーだったっけ。おお、ウォールブレイカーじゃないですか。うん。ってことは完全に性能が非属性になっただけですね。うん。また。またさ、でもなんか難しいところに入り込んできたね。非属性ね、かってすごい激戦区じゃないですか。いいところにこうスッと入ってきた感じはするけど、金目当てなんか入ってきたせいで家具土が死んだって言えるね。はい、家具土がね、あの祝福で、ウォールブレイクをね、ウォールブレイカーを解放できるので、まあまあ家具土ごめんなっていう感じですね。はい、で今回ね、引くかどうか迷ってる方はステップアップは引いてもいいんじゃねえかなって思ってます。特に、まあ、今回のユーズルと金目当たりに関しては、まあ、ぶっちゃけどっちでもいい。ユーズルに関してはやゆよついてれば正直もっと強かったかな。ただまあ、文字変換やゆよついてんじゃん、なんだよ、めっちゃついじゃん、全言撤回、上の文字に書いてないからついてないのかと思ってた、全言撤回だ。宵闇歌舞伎持ってない人、うん、狙って引いてもいいんじゃないかな。まあ、シールドブレイカーのみっていうところで見れば、ユーズルでも代用が効くので、まあ、宵闇歌舞伎持ってない人向けかな。まあ、ちょっと凄技の威力がどんなもんなのかっていうのもちょっと気になるところだけど、まあ、単体連撃なので、普通にあれか。劣悪いるとかにも使えるのかな。まあ、そんなところでござんす。でね、この2体が強えんだ。てか、むしろこっち。非属性の勝って、本当に激戦区なんですけど、その中でもやっぱりね、安定している強さなのが、ちょっと待って、神おむすびおっぱい大きくね。まあいいや。安定した強さなのが、ちょっと、こいつ。で、チェンジがシールドブレイカーっていうことで、光恨みにも連れていけるんですよ。うん、こいつ強い本当に。で、持ってない僕は高みおむすびを、確か多分持ってなかったと思う。持ってたら本当に使ってないってことだなこれ。はい、持ってないね。持ってないのでワンチャン引きたい、ワンチャン引きたいんだが、まあこれもね、チェンジがトゲガードってことで、こいつも結構強いんですよね。うん。まあそういうことで引いていきましょう。はい。ちょっとね、ステップアップから追うかどうかに関しては、今回ちょっとどうしようかなーって感じ。まあまあ10連目はね、見るも無残な爆死でございます。今回ね、仮面ライダーコラボのうんぬんかんぬんで4000個ぐらい戻ってきたので、まあ、ある程度、なんかそんなダメージはないです。今完全に持ってる石、無課金、おい。無課金なので、無課金の6000個なので、まあ、そこまで大きなダメージはないんですけども、ないんですけども、これは話が違う。
いや今回ね星5、6が実装されてないっていうこともありますからね。いやなんでねその追っかけるかどうか迷ってるかっていうと、あのまたごめんねガチャの間に何度も何度も他のお話をして、はい、ねちょっとすると土曜日じゃあ日曜日のここです。日曜日の4時、よよみちゃん闇落ちサタンが来るんですよ。でどうせこれが来るっつうことは15日あたりでガチャが来るわけですよ。でまあもちろんね、引きますよ僕は。引くんですけど、まあ多少なりとも石を残しておきたいっていう願望からちょっとできれば温存したい。なので、あと20連で両方引けたらいいな。来い 10% どうした？嘘だろ、もう 10% って収容できねえな。なんだ、おい、無料で変換した石だから出なくてもしょうがねえだろってか。おいこら頼むぜ。おい、いやまあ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 最後のね、確定1体のところでどうせ引くんすよ僕は。2体抜いちゃうんすよ。これがねまあ俺っていう人間。これで2体引く。えい、んちょっ、おー、うん、なんか違うんだよな。そういうんじゃないんだ。ゴッドクラッシュキャラはもういいんだ。持ってるんだよ。なんだ、今回の対象はゴッドクラッシュ対象なのか。そういうんじゃないんだな。またコーパか。またコーパか。あ、言葉の方でした。失礼しました。はい、ということで、確定分はユーズルですね。はい、ユーズルでございます。思いを込めて作りました。お姉ちゃんの気持ち受け取ってほしいな。お姉ちゃん、お姉ちゃん、さっくん、さっくん、さっくんって誰？あれゆうずるって誰かの兄弟？まあまあ進化させてみましょう。さっくん、思い出した、お姉ちゃんは忍者だったの。さあこのチョコレートをめしあがれ。ここは本命、そう、本気で命を取りに行く相手に送る。怖っ、忍者さっくん誰だ。獣、獣、さ、さっくん、サギツネ、なわけないよね。え、誰、誰、サックン誰なのよ。あんた一体誰なのよ。ちょっと待って、ユーズルの方には書いてあるかな。千夜の双眼、ユーズル剣山、困ってる子は必ず見つけるから安心して。ああ、チューニングの一員でみんなから慕われている。困ったことがあったら何でも言ってね、本気だよ。なぜか悪魔軍に居座る優しい女性。放っておけない。千夜の双眼、見せられないけど見せる。あれ、サックンってもしかして作者のこと。いやでもチューニングにいるって言ってたよな。まあまあいいや。はい、ということで、ユーズルを手に入れましたが、今回交換所で180か、180か。あと10連だけ引いてバレンタインの実を交換しますか。
行きましょう。見入れガチャしましょう。おっと、今回は本当に闇が深そうだ。いや、金目あってな欲しかったけど、今回のちょっとこの渋さを見ると、まあね、祭りじゃないんでこんなもんなんですよ。こんなもんなんですけど、ちょっとごめん、今回はね撤退する、これで。なんか金目当てに関してはなくてもいいかなっていう感じ。まあ、もしなんか今後っていうかこの期間で、ちょっとなきゃまずいなって思ったら引きに行きます。はい、ということで、最後にね、身を開封します。はい、ということで、この動画が良かったと思う方はチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。みんなは何が出ましたか？確定でね、多分どっちかが出たと思うんで、どっちが、出たか、金目当ての中出た人はね、なんか使用感みたいなのね書いてくれると嬉しいです。ということで、ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。嘘、大勝利。お金は大好きだけど、あなたはもっと好きかな。閉めらんなくなっちゃった。閉めらんなくなっちゃったよ。そう進化させましょう。好きだな俺は。ちょっと待って、いろいろ整理が追っつかない。いろいろ整理が追っつかないけど、とりあえず進化をさせました。はい、ということで、無事引けたね。マジか。引けました。はい、ゆずる、金目当てな、まあ、この2体に関しては使ってみた動画を、後日出したいと思います。ということで、本当に、ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思う方はチャンネル登録、高評価、おい、グッドボタンよろしくお願いします。ではでは、また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。